さい。終点の松山で下ランにお忘れ物や落とし物、落下の点をお気をつけください。ただいま1番乗り場に到着したアンパンマン列車は同一路線の特急列車です。こちらの列車が折り返し8時10分発岡山、奈良に浜松特急4まで7時15となります。ただいまから折り返し運転の準備、清掃作業のため一度ドアが閉まります。すぐのご乗車できませんので、ご乗車のお客様は恐れ入りますが、そのままホームでお待ちください。